ちゃんフランキー将軍で、こっちのなんかフランキー将軍はね、こっちのログボックス、ワンピースのログボックスの方のやつ全部揃えると完成するっていう、まだ未完成なんだけど、いやもう堂々とね、ウソップとねチョッパーがいて見上げてんだよね。じゃんフランキー将軍ってことで、じゃん。しかもねこのねチョッパーとその目がねちゃんと光ってるんだよね。感動で、すげえ可愛くない？これもあと3種類だったかな、3種類で全種類揃うんだけど、この魚人空手の神髄と、沼沼の実の能力、あと前だった白押し姫ね、高額等の人魚姫、あと他がね、なんだっけ、この箱に書いてある、じゃん、これだ、これフィッシャータイガーとホーディ・ジョーンズとゾロと、あとルフィだ、この3種類だけか、うん、この3種類だけだね。フィッシャータイガー、ホーディ・ジョーンズ、ゾロで、このルフィで、全種類でこのフランキー将軍が完成するという。でもなんかね、今日ね違うフランキー将軍を見つけて、じゃん、合体アイアンパイレッツフランキー将軍、ゴーゴー、ジョジョみたいなすげえな。でこれはねなんかね 1,2,3,4 種類集めるとこう合体できるみたい、全部。あ、死んだ、ちょっと待って待って、このあれね、ほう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 、クロサイ A と B が合体してこのバイクみたいになって、ブラキオタンク5号の A と B が合体してこう戦車みたいになって、それをさらに合体させると変態ね、変態になるから、この変態するとこうなるっていう合体、おーかっけえな。ということでこれも完成させようと思い、まあ最初一つね、まあこれしかなかったからこれを買ってきて、サイか、サイの B か、これ、うん、サイの B をねちょっとね上げたいと思います。ということで早速上げようかな、よいしょ、こんぐらいもんでいいかな、よいしょ、じゃあ早速ねちょっと開けようかな。フランキー将軍かっこいいよな。じゃあそういうことで、ダダーン、ダダーン、ダジャーン、おおおお、イカスじゃん、フランキーがいる、フランキー将軍、将軍閣下がおられるぞここに。あ、結構でかいね、結構でけえと、ちょっと開けっか、よっと、まずはフランキー将軍から救出、おーい、フランキー将軍登場。え、待って、これクオリティめっちゃ高いわ、すげえ細かいとこまでちゃんとできてる。で、次こっちね、じゃん、どんどん消してもらおうぜ。おお、ラムネだ、そしてね、ラムネである、ね、ラムネはねあんま好きじゃないんだけど、まあお腹空いてる時のねお菓子になるからいいんだよね。おお、でけえ、ここよいしょ、よいしょ、おお、すげえかっこいい。これは多分ね、フランキー将軍の変形があったりだから、ああこれも中にか、ああやっぱりそうか、箱開けなきゃいけない運命だった。箱な、保存用に取っときたいんだけど、まあいっか、よいしょ。ということで、どうやって組み立てるんだろうこれ、うん、何何、これで完成らしい、じゃーん、完成しました、完成かっこいいな、クロサイ、なんだっけな、クロサイ、FRU45A と B があって、こっち B の方だ、クロサイ FRU454 かな、 FRU45B です。そしてフランキー将軍、なかなかでも結構ちゃんとできてるよこれ。あ、ここプラスチックなんだ、へー、かっこいいな、思ったよりでかい、結構ずっしりくるねこれ。そしてね、何よりこの気に入ってるのがフランキー将軍、いいね、フランキー将軍、この手の、この手の形見て、かわいすぎるこの手の形、ということでね、今回はじゃん、クロサイの B の方でした。まあ次回ね、まああったら、まあクロサイの A が欲しいな、てかあったら全部買っていきたいんだけどね、ブラキオタンクも。まあ早くね、こっちとこっちのフランキー将軍どっちが先にできるかっていう。じゃん、こっちもなかなかかっこいいんでね、でもこっちの方が多分でかいわ、フランキー将軍、うん。ということでね、これもちょっと徐々にね少しずつ完成させていきたいと思います。じゃあまた次回違うね、フランキー将軍のパーツっていうかね、まあ、サイ A かブラキオ AB どれかでお会いしましょう。ということでフランキー将軍でした、じゃあね、バイバイ。